はい、じゃあクリア吹いていきたいと思います。はい、紙コップ、この辺かな。オン、捨てる、置いて、はい、ゼロにして、で、上段心だね。はい、これはこっち側か。はい、クリア。よし。こいつね。このベロンベロンってやつ欲しいんですけど、売ってないんですよね。よいしょ。はい、じゃあ 20g。30作ろうかな。30g。おお、来すぎた。35g 入ってしまいました。はい、まあいいです。よいしょ。ティッシュ。はい、そいで、だいぶ入ってんな。はい、多分10台以上塗れますね、これ。で、ウレタン用のシンナーですね、これ。35だから15ぐらいよ。100率15で何本なの？よし、15入れたら50か。15g 入れました。はい、これ多分 50% いってないけど結構な希釈率だと思います。よいしょ。ね、50ね。捨てる50ってこれね。でこれ硬化剤ね。35入れだから 3.5g ですね。買ったあ、やばいな、硬化剤が。硬化剤がめっちゃ硬くなってて、はい、ここね固まってたんでしょうね。はい、使ったらきれいに洗いましょう。はい、これを 3.5g だけどそんなことできないので4g 入れてみますね。はい、じゃあな、よし。はい、54。
年になるんですよね。だから正直今回ちゃんと効果してくれるかちょっと不安です。よし、じゃあよくかき混ぜて、はい、サラサラですね。はい、よしよし。じゃあこれで拭いていきたいと思います。じゃあ一旦カメラ移動しますんで止めます。はい、じゃあ、今から拭いていきますけど、ちょっとしつこいようですけど、ウレタン拭くときはね、これマスクね、よいしょ。これ本当はなんか工業用のちゃんとしたやつがいいと思いますけど、しないよりマシっていうことで、普通の薬局で売ってるマスク僕します。よいしょ、ちょっと待ってくださいね。はい、あとはメガネと手袋、これも100均で売ってるやつです。はい、をしてください。ちょっと今マスクしてるんで声がこもって聞こえづらいかもわかんないですけど、ご了承ください。はい、よいしょ。はい、ちょっとカメラの位置を少しだけ変えてみました。どうでしょうか。よいしょ。見てるかな。じゃあ拭いていきます。暗いな。難しいですね。カメラに収まるように。これまだなんか希釈が濃いみたいですね。はい、糸吹いてます。はい、でも気にしません。
ちか。周りが薄くなんか白く粉吹いてますよね。これ多分まだ希釈が濃いんですね。0.5 で吹くとこんな感じになるんで、なんか薄く、はい、でも気にしません。とりあえずうまく作っていきます。これなんか薄く白くなってますよね。でもいいな。なるべくカーボンデカルトを狙って、そんなことはできませんけどね。近い近い、めっちゃ近い。テロンです。はい、バネット。はい、カムカバー。
あとはね、昔去る小さな国の王女様がさらわれたんですよ。それを助けにお城に忍び込んで屋根の上を走り回った時の話でもしようかなと思ったんですけど、やっぱり時間みたいなんで今日はこの辺で終わりにしたいと思います。ありがとうございました。それじゃ。